もう伝統空手道国際将刀館の金沢日和さんに少林寺拳法の凄技を伝授する井上博夢先生。若い頃は技ができなくて悩んだこともあったそうですが、そんな時どのようにして乗り越えてきたのでしょうか。寝てて目が覚めたら答えが出た、ずっと脳で考えたらなんか体の中から答えが出てくる。今週の日和エクスプレスは井上先生との対談です。最後までじっくりご覧ください。何年やられてるんですか。3歳からというと3歳からというと25年ぐらいやらせていただいてますが、本当に、途中期間も空いたりしているのであれですが、やっぱもう最近になってですね、私もそういう、相手がいて自分が成長できるっていうところ、もう今までは本当に試合でまず結果を残して成績を残さないと認めてもらえないっていうのが強くあったので、そういったところはあまり考えられてなかったんですが、もう最近になって本当にここ数年前ぐらいからそういったものを考えられるように少しずつなってきた感じですね。そこはもうね、今からでもしっかりとされると、私はね、同じぐらい年だとそんな考えてない。そうですか。でもこれでばっかりやってたから考えて、開祖の教えだとか思想だとかいう頭にはあるものの、ぐーっとやって技術をやってたんで、今の私の持論いうか武道家のとして見た時に、よく私時々部内でちょっと先生サインをって言ってよりいいよって言いながらちょっとやる時言葉をつけるんですね。その時には一応私真って誠、真実の真ですね、真を求めてって書いて一応自分の名前を書くんですけど、真の強さがある。この真の強さは誠を貫いてきた強さで、それはイコールもう一つの真は心、誠である真と内側に秘めた心、この強さを身につけた人だと。で周りに対して優しさに変わってくるから、だからこれが調和になってるっていうかね、これ私は武道家の私が求める武道家っていうことで、ちょっと私金沢博和先生と、今私、多く、少林拳法世界の中で多くの先生を私本当目標にしてるんですけど、開祖直弟子の先生、亡くなった先生方にもお世話になった、そういう先生方の技をやっぱりなんて求めイメージ、教わったことをイメージしていろいろと研究はしていくんですけども、今元気でいらっしゃるですね、黒帯ワールドにも出演者、あと新井恒弘先生、この新井恒弘先生も金沢先生とすごい私は似てるんですよ。できたらお会いしてもらったら、すごいだから金沢先生はその41の私に対して本当にすごいなんていうか姿勢がもう腰の低いですね、謙虚な方で、私に対して井上先生とも言われてたし、やっぱりそこが違うんです。うちのやっぱり新井恒弘先生もそういうふうなところで素晴らしいと私は思ってますんで、本当に重なって見える。でそれとね、私ちょっと自慢げに言えるのは金沢博和ですね、弓辺に書いてあるんですよ。で実は新井恒弘の弘も弓辺に見るんですよ。ほんで井上弘も弓辺に見てもつながってる。ご縁やなと思って改めてね、今回ね弘先生会うっていう時こうやってほーっと思って、確かに言われていたそうですね。で2人の先生が重なって見えるって言った時にね、これはすごいなと思って、素晴らしいご縁かなと思って。私も今回思いました。先生のお名前の日一緒だなっていうふうには思ってて、ありがとうございます。先生の動画とかもたくさん拝見させていただいたんですが、よく考えるんだって、研究するんだ、考えろっていうふうにおっしゃっているのもすごく印象的で大事な部分なんだなと思って。この年代っていうか今なってるのは、前は何かうまくいかなかったら考える、基本的には主派理っていうのは私の持論なんですけど、主派理いうのは主っていうのは指導者は問いをかけて答えまで教えると。こう持たれたらどうするかという、こう持たれたらこうするんだよと、こうついてきたらこうする。
主の段階は問いと答えを一緒にする。派の段階はいい指導者、今みたいに問いかけて答えを出させる。答えられなかったら教えてあげると。で次は何か言ったら派の段階のもう一つっていうのは相手側が疑問を持ってくると、疑問を、ね、自分で考えようと言いつつ教えてあげながら導いて、そこを導いて答えになると。で理の段階は結局自分で質問ができて自分で答えを出す。これがもう理の段階だから先生から離れていくと、これは私の持論ですからね。でそれと同じように一番最初私も先生聞いて、ほんで考えて、でそれから考えて答えを出す、考えて答えを出すっていうことだって、実はそれが例えば今日もこうやって川島愛とか先生方と一緒にやった時に多分体の中で一番例えばうまくいかなかったなと思ったらその時に修正するじゃないですか。ところが体の中で違和感が残ってるんですよ。ほんでこの場を離れた時にそれが出てくるんです、体の中で。こんなこと言ったらちょっと偉そうに言って本当に出てくるんですよ。出てきた時時ここで引っかかったよなっていうのはなんか出てくるんですよね。それを考えるんですよ。で考えてすぐ出るじゃないですか、っていうのもあると。ですぐ答えが出なかったら考え抜くんですよ。ほんならなんていうかね、これまたこんなこと言うとあれですけど、寝てって答えが出てきたりとか、寝てって目が覚めたら答えが出たりとかって、だから考えるいうのはずっと脳で考えたらなんか体の中から答えが出てくるっていう訓練をなんかたまたましてきてるような感じなんですよ。だからちょっと技術の中でもいろいろと出てくる。だから今日でも家に帰った時に楽しみなんですよ。自分の体がどんな反応しているかということ。でそこから出てくる。もし出てこなかったらないかもしれないですけど、でやっぱり出てくる。今そういうふうな段階になってて、気づいて考えるのも一つなんですけど、体の中の無意識が後で教えてくれるっていう。こんなこと言ったらちょっとね、すごいこれもすみませんね。いやでもそれが自分が成長し続ける要素の一つですね。だから今今回の一風先生の以前のインタビューのこれはもう意識的なものですね。読んでこれ意識的なものです。ところがこれがですね、考えて先生この言ってるのは今度は別なところから合わさったものがひらめきが出てくる。これがまた楽しみだなと思ってるんですね。それは先生は今はその状態に達してますが、お若い時はもうとにかく考えるっていうのを意識されてたんです。そうですね。というか私の辞めた先輩が違和感大事にしろと言うんです。パッとかけてなんか違和感を、普通それを無視するんですよ。そうですね。こうやって。だから私井上君になって必ず違和感を大事。違和感いうのは脳の違和感もあるけど、この体感の違和感。武道は体なんで、脳が主体にはなりますけど、このなんてこの体の中にあるという違和感を大事にしろと。そのという違和感を思考に持っていくと。そしてそれを答えまで持っていくと。その訓練をもう若いそれこそ20代の時から私の先輩に言われてたんで、井上君その違和感大事にしろと。それを私考えることほとんどしなかったやつなんでそれで考えてってそれが訓練になったんで、非常にそれが今助かって、だからなんだろう、ほったらかしにしてても後で出てくるから。いや本当に。いやでも無視しがちですよね。稽古内でうまくいかなかったっていうところをほっといちゃってる部分はあると思います、私は。本当に今指導の中で、私今国際武道大学で授業でやってるんですけど、その学生たちを指導する時でも普通ほら学生の技術レベルがあるんで、自分とはそれは言ったら自分はもう教える側だからって言うんですけど、それでもやっぱり後から出てきますからね、違和感でして、学生こういうことやってこれはどういうふうな指導の仕方したらいいんだろうかっていうのは後から出てくるから、でやっぱり次になって変えていったりとかするんで。金澤日和さんと井上先生の対談、次回の日和エクスプレスをお楽しみに。